かし倒木がすごい。倒木がすごいです。台風の影響で、あと土砂崩れ。まあちょっとやっていきましょう。見てください。これとかなぎ倒されてるし、こういうのとか、倒木が当たって擦れて木が削れちゃったんでしょうね。もう石とかはまってるでしょ。土砂が流れてきてね、ドーンとこう水の勢いでこう多分木が擦れて、多分この倒木が擦ったんでしょうね。すごい。すごいです。あの木とかもう倒れちゃうね。ここから再スタートかな。ちょっと長すぎたな。
かりもない。